お酢をたくさん飲んでも体は柔らかくはならない。昔からお酢を飲むと体が柔らかくなると言われますが、その科学的な根拠はないんです。お酢の主成分である酢酸が骨のカルシウム分を溶かし、骨を柔らかくすることが根拠とされる場合もあるが、それはあくまで調理上の話です。体の柔らかさは骨ではなく、関節や筋肉の柔軟さによって決まります。また、飲食で摂取されたお酢は内臓で分解されるため、骨には作用いたしません。お酒のちゃんぽんで酔いやすくはならない。ビールからワイン、焼酎といったように酒の種類をいろいろ変えて飲む、いわゆるちゃんぽんをすると悪酔いするとよく言われますが、科学的には間違っているんです。酔うという現象は酒に含まれるエタノール、アルコールが体内の神経系に作用し、その機能を消失させることで生じます。つまり、酔うか酔わないかは、摂取したエタノールの総量によって決まるため、酒の種類を変えることで酔いやすくなるということはないんです。おしっこはなぜいつも黄色いのか。口にする食べ物や飲み物は様々な色をしているのに、体から出てくるおしっこはなぜか黄色い。おしっこのあの黄色い色はウロクロームという色素なんです。これは古くなって脾臓で壊された赤血球の色素が黄色いビリルビンという色素に変わり、大部分は腸でうんちとなるが、一部は肝臓を得て、腸内細菌の作用で黄色いウロビリノーゲンとなる。さらに再吸収されて腎臓にたどり着き、尿に排出されるときにウロクロームに変化するという過程をたどります。おしっこの黄色は長い道のりを得て黄色くなるんです。男性のあそこも骨折をすることがあります。男性のペニスはスポンジ状の界面体の周りを白膜という繊維が覆っています。勃起時は界面体に血液が充満し硬くなりますが、その時にペニスに大きな衝撃が加わると界面体や白膜が損傷し、ポキッと折れ曲がります。ペニスに骨はありませんが、これを陰茎骨折と呼ぶんです。お風呂でおならをすると大腸菌がお湯に溶けます。おならは腸内のガスが排出されたものだから、当然大腸菌が含まれております。その量はおなら1回で数千から数万とも言われています。そのため風呂でおならをすると大腸菌は死滅せずに風呂の中に広がりますが、菌は微量なので誤って
って飲んだりしない限り健康に影響はありません。ですが、公衆浴場でお風呂でおならはしてはなりませぬ。おならを我慢すると逆流して口から出てしまうのか。おならの 70% は口から飲み込んだ空気で、10% は腸で分解されるときにできるガス、20% は血液の中に溶け込んでいるガスが腸に染み出たものなのだ。おならを我慢すると、実は再び腸の壁を通って血液に溶け込んでしまうんだ。大半は空気なので心配はないが、血液に溶け込んだガスが肺にまで達すると口臭の原因になることもあるそうです。さらに腸が張って動きが悪くなり、便が停滞することからますますガスが溜まるという悪循環に陥るので注意が必要です。軽いタバコはマーケティング戦略によるイメージの戦略でそれほど軽くはないんです。マイルド、ライトなど名がついた軽いタバコもありますが、害が少ないわけではありません。フィルターの周りに開いた穴から空気を吸い込む構造なので、煙は薄まりますが、有害物質を含む煙をより多く吸い込むため、実は肺腺がん増加の原因にもなっているんです。陰毛が縮れているのは異性を引きつけるためなのか。日本人に限らず、陰毛や脇毛は人種を問わずもじゃもじゃに縮れております。デリケートな部分を守るためというクッション説もありますが、有力視されるのはフェロモン説なんです。陰部や脇に多く分布するアポクリン腺という汗腺からは異性を引きつけるフェロモンが出ていますが、毛を縮れさせることでこの線の周囲に多くの空気を含ませ、より多くの異性にその匂いを嗅がせやすくしていると言います。尿に含まれるフェロモンを付着、拡散させるために生えているとも言われております。世界の20人に1人がうつ病で苦しんでいます。世界保健機構 WHO によると、世界でうつ病に苦しむ人は10年前から 18% 増加し、累計3億2200万人に上るといいます。世界の全人口の 4.8%、20人に1人がうつ病にかかっているということになります。年齢別は55歳から74歳の発症率が高く、男女で別に見ると、どの世代でも女性の方が発症率が高いと言います。女性が一生で排卵する卵子は400個から450個だけなんです。女性の卵子は母体で育つ
胎児の時期にすでに作られていますが、生まれた後に増えることはありません。誕生時に蓄えられる卵子の数は約200万個。女性が初潮を迎えるまでは卵巣の中で眠り続けますが、およそ半分の100万個はほとんど成長が止まった状態にあり、残りの100万個も成長過程で自然に減少していきます。そして思春期の頃には約30万個に減り、その後も一度の月経周期で約1000個、1日にすると30個から40個のペースで減少します。その結果、個人差はあるものの、女性の一生で排卵される卵子は400個から450個と言われております。プールの後に目を洗ってはいけない。かつてプールの後に目を洗うのは常識でありましたが、現在では避けた方がいいと言います。人間の目はムチンと呼ばれる粘膜系物質で守られていますが、水道水で洗顔してしまうと、水道水に含まれる塩素によってデリケートな角膜に傷がついてしまう恐れがあるからなんです。YouTube に最初に投稿された動画とは、世界最大の動画投稿サイトとして知られる YouTube は、アメリカのプログラマー数人により2005年に開発されました。記念すべき最初の投稿動画は、アメリカカリフォルニア州サンディエゴ動物園のゾウの前で撮影された18秒の映像なんです。開発者の一人であるチャド・ハリーが同年4月23日に Me at the Zoo というタイトルでアップしたもので、2019年3月現在、その再生数は6400万回を超えていました。U パックで生きた鳩も送れる。U パックは日本郵便が提供する荷物運送サービスです。実はこの U パックでは健康体であると認められるもの、輸送中に餌や水の補給といった特別の手当を要しないもの、悪臭を発しないものなど、諸条件を満たしていれば小動物を送ることができるんです。例えば伊勢エビや金魚、亀やトカゲのほか、近距離であればなんと鳩やインコまで受け付けてくれるんです。最近ではアルコール度数が 0.6% のビールが売り出されておりますが、このビール、飲んで運転しても問題はないのでしょうか？日本の酒税法ではアルコール分 1% 未満の飲み物は酒類に含まれません。この数値さえ下回っていれば、たとえアルコールを含んでいても、ノンアルコールを名乗れます。つまり、お酒に弱い体質の人は、微量でもアルコールを含むノンアルコールビールを大量に飲むと、酒気帯び運転になる可能性があるため、注意が必要です。奈良漬けなども注意が必要ですね。国会議員は国会の会期中なら悪さをしても逮捕されないのか。国会議員には国民の代表として職務を遂行するため、
様々な権利が与えられております。その一つが日本国憲法第50条で規定された不逮捕特権。国会議員は原則として国会の会期中に逮捕されないというものなんです。また、会期前に逮捕された議員は、議員の要求があれば、会期中は釈放しなければならないんです。ただし、現行犯逮捕の場合、国会の議決で逮捕が許可された場合は、逮捕されると言います。幽霊の実在性について、シリは何と答えるのか。iPhone などに搭載されている Apple 社の音声アシスタント、シリは天気予報やスケジュールなど様々なことに答えてくれる便利な存在であります。では、このシリにお化けっているのかと聞いてみましょう。最初はお父さんやお母さんに聞いてみてなどと曖昧な返事をいたしますが、何度も何度もしつこく尋ねると、未確認生物及び未確認飛行物体協議会から口止めされていると驚きの回答をいたします。ちなみに私、会社のラジオ体操の時間に Amazon のアレクサが動かなかったもので、アレクサ、動かなければお前は返却するぞと言いましたら、アレクサは新製品がございますので、こちらの新製品をお買い求めくださいと言われました。エレベーターの定員は体重65キロが基準だった。エレベーターの定員数は一般的にその積載量を一人当たりの体重で割った値によって決まります。社団法人日本エレベーター協会によれば、日本のエレベーターは一人当たりの体重を65キロと設定し、定員を定めているといいます。ちなみに世界的に見ると、日本の基準以外には大きく分けて欧州と北欧の基準があります。欧州の場合はイギリスの規定に基づき、一人当たりの重量は75キロで計算。北米の場合はアメリカとカナダの規格に基づいて 72.5 キロで計算されています。容姿がいい人はそうでない人より生涯年収が高いのか。アメリカ・テキサス大学のダニエル・ S・ ハマーメッシュ教授の調査によると、人の容姿を5段階に分けると、見た目の印象がいい5と、4の男性は容姿が平均より劣る2と1の男性に比べて年収が 17% 高いと言います。これは日本の大卒、大学院修了の男性の生涯年収に換算すると約4800万円の差になります。大迷惑なスパムメールは缶詰の名称に由来するんです。迷惑メールはスパムメールとも呼ばれます。このスパムとはアメリカの食品会社が製造している加工豚肉の缶詰
スパイシーハムの略なんです。この缶詰には、スパームスパームスパームと連呼する CM がありましたが、これがイギリスのコメディ番組でネタとして使われました。レストランで料理を注文しようとした夫婦がスパムを連呼するバイキングの歌に邪魔され、結局スパムを頼んでしまったというものなんです。ここから頼みもしないのに無理やり送られてくる迷惑なメールのことをスパムメールと呼ぶようになったのである。お互いを下の名前で呼ばないカップルは破局しやすい。アメリカの心理学者キング博士が55組のカップルを対象にした調査をしたところ、下の名前で呼び合わないカップルのうち 86% が5ヶ月以内に別れていることが分かったんです。お互いの名前を呼び合うことは相手と良好な関係を築く上でとても重要なんです。駅のアナウンスは男女の声で使い分けている。大手の鉄道会社は行き先ごとにアナウンスをする声の性別を分けていると言います。そのルールは各社それぞれだが、例えば東京メトロは若い番線のホームが女性、その反対のホームが男性のアナウンスです。ただし、半蔵門線だけは若い番線が男性となっています。こうした声の使い分けは、聞き間違いの防止や視覚障害者の誘導に役立っております。情熱的な人ほど結婚後はわがままになるのか。キスと性格の関係を研究するイギリスの心理学者ドロシー・マクリアン博士によると、情熱的なキスをする男性ほど結婚後はわがままで大威張りをすると言います。デートの最中に人目をはばからずキスを求めてくる男性には要注意です。蚊取り線香は煙で蚊を殺しているわけではない。夏に大活躍する蚊取り線香は意外にもその煙そのもので蚊を殺しているわけではありません。蚊取り線香に火をつけると燃焼部分の手前で有効成分のピレステロイドが起散します。これを極細微粒子として空気中に浮遊させることで殺虫効果を長時間維持しているのです。スイートルームは甘い部屋ではない。ホテルで最も格調高い部屋のことをスイートルームと言いますが、これは決して甘い部屋という意味ではないんです。スイートルームのスイートとは甘いを意味するではなく、一組という意味のスイートなんです。スイートルームとは寝室と居間と浴室が一続きになった部屋、つまり広くて豪華な部屋という意味なんです。ツイッターのつぶやきはなぜ140文字なのか。140文字以内の文章をつぶやくサービスとして知られるツイッター。
140文字という中途半端な文字数になったのは、ツイッターが携帯電話のメール規格である SMS、ショートメッセージサービスの文字制限、半角英数字に由来しているからなんです。SMS の文字制限は160文字。そのうち20文字はユーザー名の表示に当てられ、残りの140文字がメッセージ用になったものなんです。ただし、ツイッターでは英語のアルファベット、半角も日本語のひらがなや漢字、全角も一文字扱い。そのため、日本語のツイートは英語の何倍もの情報量を持っていると言います。なぜオウムや旧館長は人真似ができるのか。人真似ができる鳥とできない鳥を比べると明らかに舌が違います。ほとんどの鳥の舌は硬くて細く、動きも限られているのに対して、オウムや旧館長の舌は肉が厚くて柔軟に動かせます。そのため人の言葉はもちろん、犬の遠吠えや家の呼び鈴、電話の呼び出し音まで真似ることができるのです。彼らが覚えたいくつかの言葉を使い分けられるのかという点については、説が分かれるところです。飼い主は呼び鈴がピンポーンとなったら、はーいと言わせることに成功したと言いますし、鳥の研究家であるオーストラリアのローレンツ博士も彼らの判断力を認めています。しかし、今のところ機械的に真似ているだけという説も有力なんです。妊娠しやすい受精法が実はあるんです。子供が欲しければ排卵日の直前に集中してセックスをするのが確実な方法なんです。と言いますが、一部でそれは言われているようです。しかし、この方法では子供を作ろうと緊張してしまうため、かえって妊娠しにくくなることが統計上でも明らかにされています。では、確実な受精法は何かというと、お互いに性欲が起きたときにリラックスした楽しい気分でセックスをすることなんです。セックスの際、女性が性的に興奮するにつれて、子宮頸管から粘液が出てきますが、この粘液がたくさん出れば出るほど、普段は非常に酸性度が高い膣の中はアルカリ性になります。酸性に弱く、アルカリ性に強い精子にとっては、いい状態が作られ、妊娠の可能性も高まるんです。ちなみに、女性の場合、性欲が強くなるのは排卵期だと言われています。つまり、粘液は排卵期に一番多く出るからでしょう。そして、理論的にこの時が一番妊娠の可能性が高いんです。食パンをきれいに切るにはどうすればいいのか。スライスをしてない食パンは長持ちをするので好む人も多いのですが、こうした食パンを買ってきたとき、悩みの種は切り口がぐしゃぐしゃになりやすいことです。これは切り方や包丁の切れ味とも関係がありますが、実は
切れ味のあまり良くない包丁でもうまく切る方法があるんです。それは切る前に包丁を火で炙り、まだ温かみが残っているうちに包丁を入れるんです。これで柔らかくて切りにくいパンも不思議なほど綺麗に切れるので、ぜひお試しください。肉は腐る寸前がうまいというのは本当なのか。魚の美味しさを決めるのは、まず鮮度というのは誰でも知っていることです。魚屋も寿司屋も決まって生きの良さをアピールします。では、肉屋はどうしてこれを売り物にしないのでしょう。実は牛や豚、鶏などの肉の美味しさは熟成という過程を抜きにしては語れないからです。解体直後の肉はまず死後硬直のために硬くなり、やがて酵素による自己分解のために再び柔らかくなり始めます。実はこの段階にならないと動物性タンパク質の旨味成分は出てこないのです。と、ここまで言えば、そう、肉は腐る直前が一番うまい。買ってきたら少し寝かせておく方がいいんだなんてうなずいてる人はいるかもしれませんが、それはちょっと時代遅れなんです。現在では流通システムも発達し、基本的には熟成が完成した食べ物の肉が店頭に並ぶようになっています。つまり、私たち消費者は熟成のタイミングのことは気にせずに、買ってきたらすぐに食べるのが美味しいというわけなんです。ドラキュラには実在のモデルがいた。夜になると死体が蘇り、眠っている人間に忍び寄り、その生き血をする。この吸血鬼伝説が西ヨーロッパの人たちに知られるようになったのは16世紀のこと。私たちに馴染みが深いドラキュラ伯爵の謎もこの吸血鬼伝説の一つなのです。舞台はルーマニアの偏僻な地方で誰も住まない古城のかつての城主が主人公です。夜になると棺から出て吸血コウモリに変身をして生き血を吸いに回るというストーリーです。数多い吸血鬼伝説の中でもこれにはいかにもと思わせるリアリティがあります。ところが本来の吸血鬼伝説は吸血コウモリとは無関係だったと言います。現実には吸血コウモリはもともとヨーロッパには生息しません。18世紀の初めに中央アメリカや南アメリカで発見され、初めてその存在が知られたのです。だから16世紀のヨーロッパに残された話に出てくるなんてのはありえないはずなんです。ドラキュラの伝説は18世紀以降に書き換えられた可能性があるということなんです。けれども吸血コウモリの存在は知らなくても想像することは可能だったはずなんです。果たして書き換えたものだと決めつけていいのかどうか疑問の残るとこです。
ところで、このドラキュラという名ですが、これはルーマニア語で悪魔やドラゴンを意味するあだ名です。こんなすごいあだ名をつけられた人物は、15世紀の半ばに存在した南部ルーマニアの支配者、グラド3世でした。敵や裏切り者を生きたまま杭に串刺しにするという残虐極まりない行為を行ったためで、それが吸血鬼伝説と結びついたのだろうと考えられております。日本の電圧100ボルトは世界的に見て珍しい。日本国内の家庭で使われる電気の電圧の標準は100ボルトですが、世界では220ボルトから240ボルトや110ボルトから130ボルトが主流なんです。その理由は、国内の電圧を統一した大正時代、世の中に普及していた電球の多くが100ボルト用だったことが原因とされ、以来安全性を重視する目的もあって100ボルトが維持されているそうである。8時間労働は神戸で生まれた。8時間労働制を日本で最初に導入したのは川崎造船所、兵庫工場である。1919年、大正8年に労働争議が起こった際、初代社長の松方幸次郎が欧米で採用され始めていた8時間労働制を導入し、争議を収束させたことがそのルーツです。現在造船所のあった神戸ハーバーランドには8時間労働発祥の地の碑が建てられている。スーパーのレジ袋は梨狩りの苦情から生まれた。ポリエチレン製のレジ袋が登場したのは昭和40年代前半。ただし当時は現在のような取っ手のついたレジ袋ではなかった。取っ手付きのレジ袋が生まれたきっかけは梨狩りだった。当時梨狩りに使われていた竹で編んだカゴは女性客のストッキングが引っかかることが多く不人気だった。そこで透明なポリエチレンの袋に取っ手をつけて持ちやすくし、カゴの代わりに使ったところ大評判となった。この袋を開発したメーカーは1972年、昭和47年に特許を取得。袋はレジ袋として関西のスーパーで採用され、それを皮切りに瞬く間に全国へと広まっていったのである。パトカーにも制限速度がある。一般の自動車は速度が法律で制限されているが、パトカーなどの緊急自動車はどうなのか。一般道は一般の自動車が時速60キロ、緊急自動車が時速80キロとなっていて、高速道路は通常時速100キロが制限速度。緊急時の自動車だから制限速度はないと思われがちですが、一般の自動車同様に制限速度があるんです。ただしパトカーはスピード違反の車を取り締まる際などには規制は受けないといいます。ワイシャツの
前後の長い裾は大事な部分を隠すためのものなんです。ワイシャツの裾は基本、前後ともに真ん中だけ長い。実はこれ、ワイシャツの裾がパンツを兼ねていた頃の名残なんです。シャツは上下の下に着るものゆえ、昔はワイシャツも下着として扱われていました。パンツを履く習慣がなかった当時の人は、ワイシャツの長い裾の前後をボタンで留めて大事な部分を保護していたんです。下着のブリーフやトランクスが普及したのは1930年代のこと。日本にはふんどしという下着が存在していましたが、それまで欧米の男性は実はノーパンだったんである。全面禁煙のはずの飛行機のトイレに灰皿がある謎とは。飛行機は20年ほど前に全面禁煙になりましたが、なぜかそのトイレにはまだ灰皿が設置されています。実は喫煙可能だった頃の名残ではなく、意図的に残しているのだと言います。もしトイレの便器にタバコを捨てると、タンク内で水が満たされているわけではないため、紙に引火して火災になる恐れがあります。そのため本来は喫煙 NG ですが、万が一我慢できずに吸ってしまう人がいた場合、火を安全に消せるよう灰皿が置かれているようなんです。消防車が夜中でもサイレンを鳴らす事情とは。真夜中に鳴り響く消防車のサイレンに対する苦情は後を絶たないようだが、消防車や救急車が出動時にサイレンを鳴らすことは法律で定められている。道路交通施行令状第13条緊急自動車と第14条緊急自動車の要件にきちんと明記されており、深夜も例外ではない。また、緊急車両のサイレン音の大きさは、自動車の前方20メートルの位置において、90デシベル以上、120デシベル以下であることを定めているんです。この音量は、列車が通過するときの高架下に相当する音なんです。禁錮刑と懲役刑はどちらが重い刑罰なのか。禁錮も懲役も刑法で定められた刑罰で、刑務所に収容し受刑者の自由を奪う自由刑に分類される。この違いは刑務作業、刑務所内の労働が強制されるかされないかである。懲役では刑務作業は義務である。一方、禁錮では刑務作業を強制されないが、希望すれば参加することもできる。そのため、強制的に刑務作業をさせられる懲役の方が刑としては重いと考えられております。
人は死んだら貨物のように扱われてしまうのか。遺体は旅客には該当せず、品物や荷物と同じ貨物扱いとなる。そのため遺体を乗せて運ぶ霊柩車は道路交通法では貨物車に区分される。その運転をするにはタクシー運転手などに義務付けられる第二種運転免許が不要なんです。オートバイはなぜ単車と呼ばれるのか。道路交通法では自動二輪車に分類されるオートバイが単車と呼ばれるのは、その使われ方の歴史に理由があります。もともとオートバイはサイドカーをつけたり、荷台のある三輪車だったりと実用車として使われてきました。そして日本では乗用車の生産規制が敷かれていた第二次世界大戦後に人や物を運ぶ手段としてサイドカーが一般に広く普及したんです。そのため側車を外した少数派のオートバイは単車などと呼ばれ、その呼び方が浸透したと言われているんです。使わなくなったお札はリサイクルされる。銀行券、お札の平均寿命は1万円札で4、5年程度。使用頻度が高い5000円札と1000円札は1、2年程度です。破れたり汚れたりしてこれ以上の流通に適さないお札は復元できないサイズまで細かく裁断されます。この時に発生した裁断層のうち約6割はトイレットペーパーなどにリサイクルされ、それ以外は一般廃棄物として焼却処分されるといいます。質屋には年109% の金利が許されております。貴重品などを担保にお金を貸す質屋に対しては、質屋営業法という法律により、年利 109% の金利設定が許されております。最近ではこの法律を悪用した偽装質屋と呼ばれる違法な金融業者も増えているそうである。お酒の強要は立派な犯罪である。お酒の席で後輩や部下に一気飲みを強要するのは立派な犯罪です。嫌がる相手に一気飲みを強要する行為は強要罪にあたり、酔いつぶした場合は意図的なら傷害罪、意図的でなくても過失致死傷罪になる。酔いつぶした相手が死ぬと過失致死罪、酔いつぶれた相手を放置すると保護責任者遺棄罪、相手が死に至れば保護責任者遺棄致死罪になります。
インターネットで知り合ったカップルは幸福度が高い。シカゴ大学が結婚した2万人を対象に実施した研究によると、インターネット上で知り合ったカップルはバーやクラブ、または友達を介した出会いより別れる確率が 25% も低かったといいます。また、結婚後も幸福度が高い傾向にあることが明らかになったんです。ネットの出会いなんてと思われがちですが、意外とうまくいくことが多いのである。あなたも、もしかしたら他人の子を育てているかもしれない。イギリスのジョン・ムーア大学の研究チームが、にわかには信じがたい驚きの調査結果を発表しました。世界各国の54年分のデータをもとに、戸籍上の父親が生理学的に父親でない確率を調べたところ、その確率は約 4% だった。つまり、父親の25人に1人が他人の子を知らずに育てているというのだ。研究チームの一員であるベリス教授によると、一部は人工授精の際の精子の取り違いによるものだが、多くは妻の婚外交渉が原因だという。1ギガバイトはなぜ中途半端な1024メガバイトなのか。コンピューターで扱うデータ量の単位、バイトは1024バイトイコール1キロバイト。1024キロバイトイコール1メガバイト。1024メガバイトイコール1ギガバイトと、大きさによって単位が変わってきます。ここで用いられる1024は実に中途半端な数字に見えますが、2の10乗であることから、二進法で情報を表現するコンピューターにとっては非常に切りのいい数字とされています。ステンレスはもともと錆びている。高温に強く錆びないため、台所用品にもよく使われるステンレスは鉄とクロムの合金である。ステン、レスの語源はステンが錆び、レスがないを意味する通り、錆びないという意味だ。ステンレスが錆びにくいのはクロムが錆びたもの。正確にはクロムの酸化物が合金の表面に膜を作っているため、独特の光沢も錆によって作り出されている。つまり、ステンレスが錆に強いのは、もともと錆びているからなんです。日本の人口は2000人にまで激減する。日本は人口減少時代に突入していますが、近年国立社会保障人口問題研究所から衝撃的な数値が発表されました。日本の総人口は2053年に
1億人を割ると、その後も減少が続き、西暦3000年には、なんとわずか2000人にまで激減するといいます。この数値はあくまで一定の条件下における卓上の計算だが、日本人が絶滅危惧種となる可能性は決して否定できないそうだ。モデルハウスは展示が終わると分解して別の場所に組み立てられる。住宅展示場に建てられているモデルハウスはメーカーによって異なるが、1年から3年ごとに建て替えられるものが多いという。そのため、工場で作られた部品を現場に持ってきて組み立てるプレハブ工法によるものが多く、展示場から退く際は一旦分解して別の場所にそのまま建て直すのだ。古くなったモデルハウスは一般の人から公募して抽選で割引価格にて販売されると言います。検挙された人の2人に1人は再犯です。刑法犯の検挙人数は2005年以降減少傾向にありますが、検挙人数に占める再犯者率は年々増加し、50% 近くに達しています。つまり、検挙される2人に1人が再犯なんです。受刑者の高齢化も進み、65歳以上が占める割合は約11%、再入者は約70% にまで及んでいるんです。ツイッターの小鳥のマークはわずか600円とは。SNS のツイッターのマークといえば白い小鳥である。実はこの小鳥の画像を最初に作ったデザイナーにはほんのわずかな料金しか支払われていないと言います。というのも、この小鳥の画像はもともとデザイナーがインターネットの画像販売サイトに登録したもので、ツイッター社はそのサイトにライセンス料を支払い、デザイナーが受け取ったのはわずか6ドル以下、600円程度だったからだ。一円玉に書かれた植物は一体何なのか。現在使われている100% アルミニウム製の一円玉が最初に発行されたのは1955年、昭和30年のことである。その表と裏のデザインは公募によって選ばれた。一円玉の表には京都府の応募者が考案した若木が描かれておりますが、50円玉の菊花や100円玉の桜花と異なり、どんな木であるのかは特定されていない。伸びゆく日本の象徴として、あえて架空の植物が描かれているのだと言います。国会で牛乳が提供されるようになった事情とは。
通常、国会の審議で用意されているのは水道水が恒例となっておりますが、参議院の農林水産委員会だけは牛乳が用意されます。実は牛乳の消費量は1990年、平成2年には年間1人当たり 34.1 リットルだったが、2015年、平成27年には 23.7 リットルに減少します。牛乳の消費が落ち込む中、消費拡大を促すために出すようになったといいます。開票率 1% でも当選確実が出るわけとは。テレビの選挙速報では開票率が 1% に満たない時点で当選確実が発表されることがある。なぜその段階で当選がわかるのかというと、開票率 1% と言われている時点で、実際の開票場ではすでに 20% から 30% ほど開票が進んでいる場合が多いため、その進展状況から当選確実が発表される。また、投票所の出口調査のアンケートや事前アンケートも参考にするという。統計学的に言うと、1万人の投票があった場合、無作為に取り出した96人分の投票結果が分かれば、かなりの確率で票全体の動向、当選結果が推測できると言います。コンドームは避妊の万能アイテムではない。コンドームを使用した際の避妊率は最も理想的な使い方をした場合は 98% 程度だと言われている。だが、コンドームの破損や精液の漏れ、間違った使用法などが原因で、実際にはコンドームを使用しても 15% 程度が避妊に失敗すると言います。お祭りなどの露店のくじに当たりがなかったら何が問題なのか。お祭りに行くと高価なゲームなどが当たるくじの露店を見かける。こうした露店で何度もくじを引いても当たりが出なかった人も多いはずです。露店のくじに当たりが存在しなかったら法律上何か問題はあるのだろうか。もし景品を店先に展示して当たれば進呈するかのように装って空くじを販売した場合は刑法上は詐欺罪に当たります。また民法では当たると信じて買ったのに空くじしかなかった場合は客が殺後無効を主張すれば全額返金を求めることができるといいます。選挙スタッフには1日に500円のおやつ代が支給されるんです。公職選挙法では選挙運動のサポートスタッフの
おやつ代まできちんと決められているんです。公職選挙法施行令129条には、選挙候補者が抱える事務員に対して支払う金額の詳細が定められており、その中で茶菓子料、おやつ代は一人当たり1日500円とされています。その他にも、弁当は一食1000円、宿泊料は一泊1万2000円までなど、公正さを確保するための様々な規定が存在いたします。ガソリンは早朝に入れるとお得とは。自動車にガソリンを給油するなら時間帯を工夫した方がいいかもしれない。ガソリンは気温が上がると膨張して体積が増え、逆に気温が下がると体積が減る性質がある。そのため同じ量を入れるなら気温の低い早朝に入れた方がお得なのである。